か起きた時さ、頭痛って思ってさ、なんか普通にあんま考えてなかったんだけど、頭痛ってツイートしたら気圧おかしいからみたいな、低気圧とかなんとかとかってさ、今まで全然わかんなくてさ、気にしたことないからこれがって感動したわ。これが低気圧による頭痛ってなって、頭痛薬飲んだ。無理しないでね。全然大丈夫。低気圧ごときに負ける私ではない。私が来た。もうロキソニン飲んだ。行くか、マルティナ編に。 GTA も相まって、スプリット、あれスプリットだっけ、バーから出てくる姉ちゃんにしか見えん。あ、スプリットじゃない、ストリップだ。ちょっと寝起きすぎて頭が回ってないわ。この闇に覆われた世界で苦しんでいる人たちを助ける、それこそが私の使命だから。みんなすごい聡明だね。聡明で壮大だわ、目標が。人助けなんてご立派なこった。確かに、うちもこんな世界になったらまず自分のこと最優先だわ。もし生きていればきっと同じようにしているはず。この格好だとちょっと説得力薄いけど偉い。そうだよ。わあ、うちこいつ嫌い。ザギしてくる。ザギ、あ、いやお前戦えそうな格好してるけどね。待ちなさい、待ってなさい。助けてくれてありがとう。俺はグロッタの町で投資をしてたものさ。お前それでよく投資できたな。戦えよ。元チャンピオンのハンフリーをはじめ何人かの投資が武器を投資に向かったけど、ハンフリーさんも一人戻ってきやしない。そのブギーという魔物は私が倒してみせる。見てもないのに。ブギーはこの町の3階、異常があった場所に。めっちゃ近いやん。遠くまで行ったんかと思ったら帰ってこないって言うから。行ったらか、ブギーとやら。強そう。ドイツだ、ブギーってやつは。あんなおじいちゃんに重いもん持たして。グロッタの町の人を苦しめるブギーとはお前のことね。こいつか、かわいい尻尾。いかにも。あ、強そう。なんかでかいやつって硬いんよな。好きやん。わかるよ、うちらのマルティナはめっちゃ可愛いからな。確かにパフパフめっちゃ効きそう。パフパフするぞ。僕ちんからプレゼントをあげちゃう。ぜひ受け取ってほしいな。もらえるもんはもらっとくか。え、バニースーツ。黙りなさい。なんでバニー着てんのに。もうすでに怒れる立場ではない。あいつらに手を出されたくないなら、このバニースーツを着てくれないかにゃ。着てるけどな。もう、はい、着ますか。まあ、バニーからバニーへ変わるだけだしな。着てやってもいい。うちも見たいし、なんなら早着替えだ。あら、これもええやないの。早く人質を解放して真面目に私と戦いなさい。状況が真面目になれないよ。僕ちん、君のこともっと知りたいから二人きりでおしゃべりしたいな。二人で場所移したらええやん。マコちゃん以外のやつらはみんな吸い込んじゃって。超承知しましたわ。こいつも喋んの。どういう生命体。約束を破ったわね、強者。怒ったかもプリチーだね。そうなんです。マルティナは怒っても笑っても可愛いんですよ。お、君だけは。行ってまった。ここは一体な、何この空気。もう戦いたくない。ハラハンボールの世界から出てきた人が。絶望が支配せし監獄部屋へ。盾ついた愚か者がもが収監されている。どうやって、どういう感じで皆さん絶望を堪能されてます、今。え、どこ絶望堪能してる人たち。ここか。ブギーの日記なんか気にならんやろ。わー、嫁と言わんばかりのメガモリーヌ様とお付き合いしてんだ。こんな服うちに着せといて。二人の愛の交換日記という本だ。閉じよう。全然読みたくない。ああ、愛しのブギー様、あなたのことを考えると私の胸は会いたくてピクピク震えてしまいます。早くそのたくましいお腹を抱きしめたい。ほとばしる愛でぷよぷよし合いましょう。お返事ください。メガモリーヌより。僕ちんの可愛い子猫ちゃん、君のキングスライム級のプリプリブレ。おいー、グロいって体型が。お互いに10年目の記念のデートの時に二人は星空の下初めて手をつなぐ。ゆっくり愛を育んでいこうね。マルティナそっと本閉じた。長っ。10年でやっと手つなぎ。神父やってんだお前、すごい。全然わからんかった。荒くれ神父ね。筋肉だるまが。え、ハンフ
フリーやん。そっか、帰ってこないってことはいるに決まってるもんな。あんたもここに落とされたのか。ハンフリードーピング切れて弱くなったのに、すごい雰囲気だけは一生重さやな。ベロリンマンは、ベロリンマンは先に行ってもうた。いないってことは。悪魔の子が魔王を誕生させたせいで世界が壊れちゃったんだって。悪魔の子と旅をしてたのよね。そんな人から何を言われたって。そうですよね。お前みたいな女はここでのたれ死んでください。はっ、お前聞こえるようにため息つくなよ。母ちゃんに習ってねえのか。それほどまでに人間と戦いたいのなら、この私が相手になるわ。どうしよう、こんな強気なのにボコボコに負けたら。マルティナ合わせる顔なくなっちゃう。ハウフリーたちに生意気なやつって私大嫌いなの。これかわいいな。確かに、てかさっきのやりとり見てたでしょ。メガモリーヌ目をつけられちまった。あんたもう終わりだぞ。うるせえよ。上の処罰場ね。ボロ雑巾のようにボコボコにされてきな。行くか、ボロ雑巾。町な話を聞かせてもらったぜ。え、特薬草3個と魔法の聖水1個と爆弾石1個。そんなやばいの？どうしよう。ちょっと怯えてる。今までこのさ、道具を使わなきゃいけないほどの相手に出会ったことないやん。ちょっと待って、セーブしとこ。筋肉神父に。回復手段ないから。怖いよー。え、めっちゃ観客いる。見に来てる。え、今のはちょっとエッチなのやめて。恋をお仕置きラッシュ。あー、乳首が嫌だ、すごく。隠して、うるせえ。すごい、エイム悪る。おい、目ついてるか、大丈夫か。え、めっちゃ経験値もらえる。あいってー。え、待って、痛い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 。これターン行き過ぎだろ、あっちに。は、おい、ずるだろそれ。いったいった、待って、死ぬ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 。毒薬草が全然、なんかもっと気の利いたもんくれよ、差し入れ。聞いてないって。聞いてると見せかけて、なんかあげときゃとりあえずいいやつに見える効果で、なんか騙されてたわ。文句たらたら。いや、文句も出るよこんなん。どうすんだよこれ。1個で60とか70ぐらい。は？もう最初から逃げとけよ。全体的にムガムガするわ。あー、もうほら、どうすんのマルティナちゃん、疲れ切ってるわ。この地獄のお仕置きラッシュをたった一人で耐え抜いたなんて。手が加勢してくれ。来た、本命。やっぱりメガトン級に生意気なやつね。やばい、声めっちゃ可愛い。体型とマジ合ってないぞ。あ、声可愛すぎだろうね。所詮あんたみたいな人間なんか私の敵じゃなかったわね。全然可愛くないんだけど。お兄様に気に入られたからって調子に乗らないでよ。お似合いだよ。もう戦えないよ、毒食らってるし。歯向かうのをやめれば、もしかしたら命だけは助かるかもしれない。負け犬精神。たくさんの人たちが魔物に怯えて孤独にさらされている。でもそんな時だからこそ。今ポーンってしたよね。びっくりした。なんかこの場面で独特な SE なんだなって思った。高いボックスに入った音やね。人の心に宿る希望の光はどんな絶望にも負けはしないわ。かっこいいマルティナ。強い、主人公すぎる。加勢しろ。今のでおおってなったなら、ハンフリー、ハンフリー来い。マスクザハンサム。あ、来た、海岸。俺たちだって戦うぜ。グロッタの闘士である俺たちが試合を危険するわけにはいかねえからな。なんか最初からいましたみたいなマインドやめてくれお前。え、お前が一番好きや、ビビアン。ビビアンおったら勝てる。メガトン級の地獄ってやつを見せてあげる。ポージングやめて。あー、強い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 。あー、いいやん。え、次いいよ。勝った。わー、ベホイミありがとう。一生ベホイミ頼む。え、お揃い。いった。え、待って、死んじゃう死んじゃう死んじゃう。いった。こんなところで死ぬなんてダメダメだじょ。え、
チーミングしてる。美的行為きた。確かにこれ着てたら魔王でも勝てるやん。乗れてな一人でいける。やばいやばいやばい、やめ、ナイス。あ、メガモリーネ、バニースーツ入らんから、お前のボディじゃ控えれない。ちょっとかわいそう、メガモリーヌ、あんな武器を一途に思ってたのに。みんなあそこに飛び込むわよ。監獄にいた人たち大丈夫？もしや可愛い子ちゃんの身に何か。ほんとこいつはクズ野郎だ。ホンゲーホンゲー。うえ、ああ、えこれからは僕ちんだけのために一生懸命頑張って働いてね。コメ欄終わってる。もしかしたら手をつないだりしちゃうかも。やっぱタイプじゃなかったんだ、メガモリーヌ。それだけは、それだけは嫌。めっちゃ嫌じゃん、手つなぐの。それ言い残すことある？最後、最後の言葉がめちゃめちゃ嫌やん。